でこの後キャンプ場に向かいたいと思います。滑落注意ですね。こっちかな、道。うわ、道わかんねえなこれ。ちょっと風呂我慢してキャンプ場のコインシャワーでキャンプ場へ GO。 違うだ。およそ200メートル先、左方向です。その先、左方向です。2017年にメンバーが1人増え、現在は5人しかが2005年メンバーのブリジットが書いた曲をバンドでレコーディングしたんが新設したジョン・レノンソングライティングコンテストに応募したところ、その賞金が、現金1000件、それを使って2006年にデビューアルバムをリリースしました。以来精力的にツアーとレコーディングを重ね、7枚目のアルバムをリリース。ちなみにレイクストリートギターのマイケルのミアポーチにあるバスへのしょんべんごとっておよそに南東に進みます。その先、左方向です。およそ200メートル先、分岐を右方向です。仕事用のチャットに興味がある。今のままでいい。国内データセンターでの運用なのでセキュリティも安心。基本的な機能が使えるフリープランなら無料です。さらに記録者斜め右方向です。その先、目的地です。のビジネスチャットエルガナが悪い時はお医者さんに相談でしょ。じゃあさ、家を買いたい時は誰に相談したらいいの？お、ついに買うんだ。クレジットセゾン。クレジットセゾンってセゾンフォードなの？なんで？はい、今日の寝床に着きました。まずこれからテント立てます。時刻は2時ですけども、お昼食べます。
ガビーン。はい、ちょっと疲れたので昼寝でもしようかな。171円。よいしょ。ああ
か。
テントの中です。焚き火も終わりですね。お酒もなくなり、やることがなくなりました。ただいま8時35分ですが、このままね寝ようかと思います。ちょっと早いですけど寝れるかな。ちょっと寒いっすね。外は肌寒いということです。おやすみなさい。今日は4月12日月曜日です。世界宇宙飛行の日です。はい、じゃあ帰ります。目的地までおよそ 53km です。1時間50分ぐらいかかります。この先